ーパス。ディープフェイク詐欺に気をつけよう。やっほー。はーい、サイくん。サキちゃん、公園で遊ぼうよ。うん、すぐ行くね。ママ、サイくんと公園で遊んでくるね。行ってらっしゃい。来たよ。え？あれ？サイくん、どこにいるの？ここだよ。え？こんにちは、ウサギちゃん。サイくんじゃない？私はサイくんよ。あなたは誰？私は誰にでもなれるの。そう、あなたにもね。ブー、まあ、悪い人。ついてきな。あ、サイくん？こんにちは、ウサギちゃんいますか？あなたから電話があって公園に遊びに行ったのよ。え、僕電話してないよ。なんでして？誰かが電話でサイくんになりすましてウサギちゃんを公園に誘い出したんです。ウサギちゃん、悪者に騙されたんだよ。ディープフェイク技術を使ったのかもしれません。ウサギちゃんが危険です。急ぎましょう。それ手分けしましょう。了解。すみません、ウサギちゃんを見ませんでしたか？ありがとう。まずい、もう警察が。帰りたいよ。静かにしな。ウサギちゃん。ウサギちゃん、どこなの？見えない、見えない。あれは、待ちなさい。それだ。ウサギちゃん、ダブルケーブル。ママ心配したのよ。あと一歩だったのに。待て。誰もこのアン様のことをつかめることはできないわ。発煙弾よ。どこに行った？あそこです、追いましょう。やった。君は出口を見張って、バビーさんはあの装置を。了解。私の新発明の出番ね。スーパーフライアイ。配置完了。よし、犯人が映るのを待ちましょう。まずい、監視カメラだ。隠れなきゃ。あ、こっちにも。違う。
こっちは偽物です。ディープフェイクで成りすましているんです。早く行きましょう。待ちなさい。どこにいた。任せて。逃げられないぞ。警察署まで一緒に来てもらうぞ。ミッション失敗。まさか警察がこんなにやるとはね。次のミッションはあなたよ。ラブール警部のワンポイントアドバイス。みんな、ビデオ通話中に悪者がディープフェイク技術を使って友達や家族の顔になりすまし騙そうとする事件があったんだ。何か変だと感じたら折り返し電話をかけ直すといいよ。たとえ声や顔が一緒でも警戒心を持つことは大事なんだ。ワン！お願い、いいねをしてね。アリに気をつけよう。ショベルカー出動。へへへ。え？どうして動くの？ママ動いてる。どうなってるの？おっと。僕のパン。こんにちは、こちらラブール警部です。ラブール警部、早く来て。弟がパンに噛まれたんだ。なんだって、パンに噛まれた。すぐに向かいます。おもちゃやお菓子が勝手に動き始めて、弟がパンに噛まれたんだ。ひよこくん、どこが痛いんだい？てか、痛いよ。噛まれた後、パンが走って人かも。お、逃げるな。それ、やった。お、普通のパンじゃないか。お、アリです。え、お、どうやらひよこくんはアリに噛まれたようです。それにそのアリには毒があります。急いで病院に連れて行かないと。うわー、僕を噛まないで。あ、お兄ちゃん。やっと落ちた。お、アリの巣だ。お、こっちもです。たくさんのアリが。まずい、逃げますよ。追いかけてきます。来ないで。早く上へ。ここまでおいで。戻ってきました。早く。早く走よう。これでどうだ。そんなのあり。アリが来ました。逃げろ。あ、逃げた。
ーム。どうします？ファミーさんに支援要請します。あ、これは？あ、ふっ、くさい。はい、バビーさん、アリに追われています。支援をお願いします。アリ？あ、そうだ、すぐ行きます。うわあ、これならいける。背が縮んだ。まずい、囲まれた。お尻は噛まないで。いれば何でも解決。悪臭攻撃。僕の靴下？臭い。助かった。パピーさん、急いで病院へ。ひよこくんに治療を受けさせます。了解。ラブール警部のワンポイントアドバイス。みんな、アリに触れたり巣に近づいたりしないようにね。アリの中には毒を持つアリもいるんだ。もし噛まれると最悪の場合命に関わることもあるんだよ。みんな覚えておいてね。ワン！勝手に幼稚園から出てはいけない。授業が始まるわよ。うまくいったね。今なら何でも好きなことできるよ。見て、アイス屋さんだ。どうぞ。ありがとう。おう、アイス食べに行こう。行こう行こう。あら、ガール君とウサギ君は？さっき出て行ったよ。え、なんですって？またどうぞ。アイス屋さん、待ってよ。ん？幼稚園から抜け出した子供か。お、ワン！こんにちは、こちらラブール警部です。ラブール警部、大変なんです。ガール君とウサギ君が幼稚園から抜け出してしまったんです。なんですって？すぐに向かいます。ラブール警部、まさか幼稚園を抜け出すなんて。あの子たちに何かあったら。落ち着いてください、すぐに探しに行きます。みんな、ガウル君とウサギ君がどこに行ったか見ていないかい？あっちだよ。行ってみましょう。はい。見て、アイス屋さんが止まった。急ごう。怖いよ。ちゃんと信号を見て渡りなさい。ごめんなさい。やっと渡れた。ほら、いい大人が信号無視するんじゃねえ。よいしょ、アイス2つください。2つで200円ね。金がないとアイスは買えないよ。ほらよ、アイス2つ。
おじさんがおごってあげよう。わあ、ありがとう。そうだ、面白い場所に連れてってあげようか。やったー。すみません、この子たちを見ませんでしたか？どれどれ、見てないな。店長、この子たちを見ませんでしたか？ああ、その子たちならキツネさんとあっちに行ったよ。大変だ、連れ去られたのかもしれません。追いましょう。警察が探してるようだから早くこいつらを隠さないと。ここにしよう。二人ともここで遊ぼうか。おじさん、僕はいいや。もう帰りたい。帰る？残念だったな。掃除のおじさん、二人の子供を連れた狐を見ませんでしたか？二人の子供あっちに行ったよ。あっち、行き止まりですか？向こうだった。何か隠してるようです。ゴミ箱に何かあるのかもしれません。やったやった、ペッパー、ウサギくん、ラブル警部、逃げよう。ベルマンが追ってください。これでもくらえ。とりゃー、逃げられるとでも思ったか。ラブル警部のワンポイントアドバイス。みんな、勝手に幼稚園から出ていくのはとっても危険なんだ。車にぶつかって事故に遭ったり、道に迷ったりしてしまう可能性だってあるんだよ。最悪の場合、悪い人に連れ去られてしまうことだってあるかもしれない。だから勝手に幼稚園から出てはいけないよ。ワン！危険な友達。やったぜ、ほら、やらかるぞ。ついてこい。待て。カバよ。人どもめ。いてててててクマ店長、どうしたんですか？ラブル警部、狼たちがうちの商品を盗みに来るんです。助けてください。僕たちに任せてください。どれぐらい盗めたんだ？こんなに苦労してたったこれだけかよ。じゃあもう一回盗んでくる。顔を見られたんだ、出てこないだろう。じゃあどうするの？新人を見つけてやらせるかだな。僕のおもちゃだよ。返してよ。遊んでからな。あいつがいい。おい、おもちゃを返してやれ。わかった。ほらよ。わあ、ありがとう。なあ、俺たちと友達にならないか？友達？そう、友達になりゃ、もしいじめられても俺たちが守ってやる。なるなる、もういじめも怖くないぞ。よろしくな。今から面白いゲームをしに行くんだが、お前もやるか？うん。
そうだ、お腹が痛いふりはできるか。痛いふり、こんな感じ。はあ、痛いよ。上手じゃないか。店長の前まで行ったらお腹が痛いふりをするんだぞ。なんで。店長を騙す。店長もゲームに参加するんだよ。俺ら友達だろ、信じろって。早く行こう。やった。ベルマン君、お客さんです。警戒してください。任せてください。おっと、坊や、欲しいキャンディーを自分で選んでね。痛いよ。大丈夫ですか。引っかかったぞ。早くしろ。やった。どこが痛いんだい。病院で見てもらおう。いや、病院はいいよ。大丈夫。やだ。何の音だ。何をしているんです。何でもない、逃げろ。やだってば。新しい遊び、待てよ。彼らは泥棒です。追いましょう。初めてにしてはよくできたな。おかげでたくさん盗めたぜ。盗んだ。待てー。やべえ、警察だ。早く逃げるぞ。万引きは犯罪行為です。署まで来てもらうぞ。泥棒はこいつだ、俺らは関係ない。危ない。僕じゃない。やった。じゃあな。逃がすか。やっそれ。ちゃんと罪を償いなさい。もう万引きなんてしません。もう悪い人と友達にならない。ラブール警部のワンポイントアドバイス。みんな、友達を作るときは悪い人と友達にならないように気をつけるんだよ。友達が悪い習慣や汚い言葉、悪いことをしていたとき、もし一緒に悪いことをしようと誘ってきても必ず断って、すぐに先生やパパやママ、警察に教えてね。覚えたかな。ワン。危険な電話。うわひひひ。見て、UFO だ。僕のアイスが。指名手配犯ヒグマ、見つけた場合直ちに通報を。ワン、こんにちは。
こちらラブール警部です。ラブール警部、指名手配犯のヒグマを見つけたんだ。どこでですか？バラロードの倉庫です。安全な場所に避難を。すぐに向かいます。ここは埃まみれで僕たち以外に足跡は残っていない。誰かが出入りした様子はなさそうだぞ。まさか。ラブール警部、ヒグマが僕を捕まえに来たんだ。今隣の養蜂場に隠れてる。見つけたぞ。はい。ヒグマじゃなくてクロクマさんだ。何かあったんですか、おまわりさん。いや、ハチミツを買いにね。面白すぎる。もう一回ヒグマが来たって通報してみよう。ヒグマ。今まで2件の通報はキツネ君のいたずらだったようですね。なんだって、いたずらのせいでこんな目に遭うなんて。助けて、ラブール警部、ヒグマに捕まったんだ。嘘つけ、騙されないぞ。助けてください、今回は嘘じゃないんだ。嘘の通報は罪に問われるぞ。いいえ、今度は本当のようです。聞いてください、エンジン音と反響音がしています。車に閉じ込められているんですよ。よいしょ。ヒグマだ。俺様はヒグマ様。追いかけよう。ヒグマさん、止まりなさい。車を止めなさい。警察か。よいしょ。おい、おう。めんどくせえ、そう簡単に捕まるか。よし。追いかけてきた。逃げろ。あれ。逃げられるわけないだろ。壊れたよ。もう大丈夫ですよ。今後は絶対にいたずらで通報しないようにね。ごめんなさい。ラブール警部のワンポイントアドバイス。嘘の通報は罪に問われるよ。嘘の通報のせいで警察が無駄足を踏んでしまうと、本当に助けるべき人を助けられなくなる可能性があるんだ。みんな、警察に通報するのは本当に危険なことが起きた時だよ。
絶対嘘の通報をしてはいけないよ。ワン